こんにちは、斉藤直樹です。20代一般通貨さんからの質問です。斉藤直樹先生、はじめまして。いつも動画にて勉強させていただいております。早速本題に入らせていただきます。私は趣味で二次創作の絵を描いており、10年超えたところになります。ですが、昔から自分の絵が好きになれず、ここ最近の絵は特にすぐに嫌いモードに入ってしまいます。その原因の一つに私のコンプレックスがあり、よく言えば筆が速い、悪く言えば1枚の絵にそれほど時間がかけられないことです。これは仕事や家庭的な問題ではなく、単に修正箇所が見つけられない、よくできる、魅力が増やせる部分がどうやってもわからず、時間をかけようとしても2、3時間で書き終わってしまいます。そして何度も日を明けて見直しても、どこが悪いのかわからないけどなんか嫌いと全体的な否定に入ってしまいます。もともと自己否定的な性格ではありますが、絵に関してはどう練習しても上手くならない事態に陥り、少し前まで絵を描くこと自体減りました。今は好きな作品の記念日が近いため、絵を描こうとしているところです。私のピクシブアカウントと X のアカウントを記載しますので、必要に応じて絵は使用して構いません。絵を描くこと自体は楽しく好きなのですが、どうしても自分の絵が好きになれません。一度でも自分の絵を好きになってみたいのです。ご回答いただけると幸いです。とのことです。はい、一般通貨さん、ご質問ありがとうございます。筆が速いっていうのはそこだけ聞いてるとね、素直に羨ましい感じがしますが、ただね、絵を上達させるにあたっては、やっぱりね、どこかに時間をかける必要があって、その課題が見えないがゆえに時間がかけられない。だから上達ができないっていう問題もあると思うので、そう考えると良いことばかりではありませんよね。はい。なるほど、なるほど。その課題がね、自分で見てわからないから、どこが悪いのかわかんないんだけどなんか嫌いっていう全てをひっくるめて自分の絵が嫌いってなってる原因にもなっていると思うので、今回はね、そんな一般通貨さんの絵をしっかり見た上で、絵の良さと同時にね、じゃあこれからどこに時間をかけて練習していけば上達につながるのか、その改善方法についてもお伝えできればと思っております。この動画を見ていただければ、一般通貨さんと同じように、自分の絵が理由はわからないんだけどなんか嫌い。でもどこに時間をかけて練習すればいいのかわからない。どうすれば自分の絵が好きになれるのかわからない。というお悩みを払拭して、自分の絵の上達の糸口に、そして何よりもね、自分の絵を好きになるきっかけにしていただけると思います。ぜひ最後までお付き合いください。それでは早速行ってみましょう。一般通貨さんの作品の紹介。まずですね、皆さん気になっていると思うので、一般通貨さんのイラスト見ていきましょう。まずは1枚目、こちらです。はい。多分ね、カレーの日に描いたイラストなんでしょうか。お玉っぽいものを持っている美少年のイラストです。多分ね、二次創作とか、あとは推し活の絵が入ってると思うんですが、ちょっとね、その部分には触れずに、絵作りについてのみ、今回は触れていきたいと思います。でね、パッと見て、結構この絵は印象いい絵ですね。素直にね、明るい気持ちに溢れてますし、色もね、とても綺麗で、いい雰囲気で描かれていると思います。さあ、次行きましょうか。はい、こちら。はい。この辺からはね、ちょっとこの方の課題に気づいた人もいると思うんですが、はい。二人の男性でしょうか。かき氷を食べながら仲良さそうにはしゃいでいる。ね、二人のイラストです。具体的な課題についてはね、後で触れていきますが、この絵もね、とても楽しそうに描かれていますし、いい雰囲気のイラストですよね。さあ、次こちらの作品です。はい。新年明けましておめでとうございますのイラストですね。同じ画面に3人の人物を描くっていうのは、まあ難しいですし、時間がかかる作業でもあるんですが、一般通貨さんの筆の速さを活かしてね、パパッとこの作品も素早く描き上げたんではないかと思います。課題があるにしてもね、絵を描くときには何でも気軽に始められるっていうのは、これはね、すごくアドバンテージだと思いますので、ご本人はね、気にされているようですが、僕はね、素直にこの身軽さはいいと思いました。さあ、そして次こちらです。泣いている男の子のイラスト。ちょっとね、膨れっ面でいじけてるんでしょうか。眉を潜めながら、なんとなくじとうと目線をカメラに向けています。で、ここまで見てきて、僕が一般通貨さんの作品の良さを1点上げるとするとですね、これ何よりも一般通貨さん、色がね、綺麗だと思います。色感覚がですね、本当に良い方なんじゃないでしょうか。多分ね、作者さん、そこまで意識せずにこの色使いをされてると思うんですが、結構ね、色が苦手な方って、ここちょっと色嫌だな、汚いなっていう部分、1箇所か2箇所必ずあると思うんですが、一般通貨さんの絵は、そういうね、嫌な部分が一つも見当たらないので、この点についてはね、結構天性のものがあるんじゃないかと思います。さあ、そして最後こちらです。はい、こちらはお祝いのイラストですね。ピースサインを画面に向けながら、ポージングを決めているイラストです。はい。こちらはですね、一般通貨さんの課題が浮き彫りになっているっていう意味で、これね、非常にわかりやすいイラストだと思いました。一般通貨さんの絵、めちゃくちゃ長所もはっきりしているんですが、課題もですね、その分はっきりしていて、これね、すごくいいですね。はい。多分ですね、一般通貨さんが抱えている課題って、他にもね、たくさんの人と重なる部分があると思うので、これね、長所も含めてわかりやすくお伝えしていこうと思います。一般通貨さんの絵の良いところ。
表情を捉えるのがうまい。まずですね、作者さんの長所をお伝えします。一般通貨さんはですね、表情を捉えるのが非常にうまいと思います。はい。これですね、顔の表情っていうことでも非常にうまいんですが、僕が言ってるのは顔だけではなく、体の使い方も含めて表情作りがうまいと思いました。例えばこちらのイラストなんですが、もちろんね、いろいろな課題はありますよ。あるんですが、こと表情だけに絞ってみるとですね、すっごい印象を捉えるのがうまいです。特にこの手前の、これは男の子かな。肩をすくめて、ちょっとこうベロを出してね、ちょっと失敗しちゃったよ、みたいな。なんかそういう仕草を描いていると思うんですが、結構ね、この仕草描くの難しいと思うんですね。っていうのはですね、肩と首の動き、ここも含めて演技させないと、こういう表情にならないからなんです。表情を描くのが苦手な人ってどうしてもですね、こういう表情を描こうとするときに、顔だけで演技させてしまうものなんです。眉をしかめて、で、困った顔させてね、で、ベロをちょっと出せば、こういう表情になるだろうと思って、一生懸命ね、顔を描いてみるんですが、その分ですね、首から下は気をつけの姿勢で描いちゃったりするので、なんかね、こう、めちゃくちゃ硬い表情になってしまって、思い通りにならないことがあります。首から下がね、全く演技できないわけなんですね。でも作者さんは、肩周り、首周りを自然に演技させて描いているので、体も含めたね、自然な表情を描けていると思いました。はい。そしてこちらもですね、こちらはさっきも言った通り、一般通貨さんの絵の良さと、そして課題。どっちも半分ずつぐらい含まれた分かりやすい例として紹介しました。こちらもね、欠点については後でお伝えしますが、やはりこの絵もですね、首と肩の演技が良いと思います。もうね、本当にね、キャラクターの絵を描くときって、この部分、この首と肩の部分がめちゃくちゃ描くの難しいので、ここを無意識にね、演技も含めて描けるっていうのは、実はね、めちゃくちゃ長所だと思いました。これはぜひね、自分の長所として認識しておいてください。多分ね、それほど意識せずにこれができているんだとしたら、これはね、もう本当に才能だと思います。自然にそこに着目できているっていうわけですから。一般通貨さんの絵の課題、構造を考えてみよう。さあ、じゃあ、ここからは作者さんの絵の課題について、ここはどうにかした方がいいんじゃないっていう欠点についてお伝えしていきます。もうね、最初にはっきり言っちゃいます。一般通貨さん、あなた、物の構造を考えなさすぎです。はい。はっきり言ってね、めちゃくちゃです。例えば、こちらの絵なんですが、もう指がね、大変なことになっちゃってますよ。関節がどうついているのか、ちょっとね、こうよくわかりませんし、指の太さもね、人差し指とそれ以外で全然違うし、ここを見るだけでね、この人は構造について一切よく考えていない人なんだな、っていうことがよくわかっちゃいます。はい。この絵はですね、指の形をちゃんと構造を考えて描いてあげるだけで、かなりね、説得力が増すと思います。例えば、はい。こんな感じで。はい。どうですか？説得力、段違いでしょ？はい。でですね。よく構造を考えて書け、構造を考えて書けって言われてますが、構造を考えて書くってどういうことなのか。これね、わからない人が一口で言われても、結局よくわからずに、なんかね、ただただ説教を聞かされているような気分になっちゃって、最後までこうよくわからないで終わってしまうと思うので、ちょっとね、ここからは噛み砕いてお伝えしていきますね。つまり、こういうことなんです。はい。まず手っていうのはね、大まかに説明すると、こういう構造になっています。はい。手のひらがあって、で、そこからだいたい同じ太さの指が5本生えてますね。で、手の上の面から生えている人差し指、中指、薬指、小指。で、手の側面から生えている親指ですね。上の4本と横の1本はそれぞれ生え方が違うので、違う方向に当然曲がります。これによってね、安定して物がつかめる構造になっているってわけですね。はい。よくできてますよね。はい。で、これを踏まえて、絵のポーズを、構造を意識しながら描くとこうなります。まず、手のひらがあります。で、この絵の場合ね、手はこう手前に傾いてますから、指が入るべき上の面は少しね、奥に向かって重なりつつ、奥行きが出ると思います。はい。そこから指の断面から一本一本指を生やしていってみましょう。まずは、親指。そして、人差し指。はい。涙を拭うために、指をね、ちょっとこう、立てていますが、第一関節、第二関節、曲げていますね。それぞれの関節の長さを意識しながら、どのように曲がるかも同時に意識しましょう。続いて、中指。この指からは、人差し指ほど立てることなく、ぐっとね、こう握り込むように内側に曲がっています。はい。そして、薬指、小指も同じように内側に曲げていますね。はい。こんな風に、このように内側の構造やどこで曲がるのか、どのように接着しているのか、この画面にはね、直接書かれていない見えない成り立ちを考えることが、いわゆる構造を考えて描くという絵の描き方です。
はい。じゃあ一方でですね、作者さんの絵、無理やり構造的に分解してみると、こんな感じに今なってます。はい。まず、手のひらがあります。手のひらが傾いているので、この角度で捉えるのはそもそも難しいんですが、はい。指の断面を見てみると、親指の付け根が極端に太かったり、人差し指の付け根が極端に細かったりして、結構ね、バラバラな印象になってしまっています。に加えて、指の関節の曲がり方も、ちょっとね、ぎこちないですし、人差し指なんかは特にですね、関節ごとに指の太さも不安定です。もう第一関節から先はですね、ちょっと細すぎて、ここね、ちょっと不安になってしまう形状をしてしまってますよね。はい。その他の指も同じく、どこから曲がっているのか、どのぐらいの太さの指なのか、それぞれね、あんまり意識しないで書いてしまってるせいで、たまたまうまくいってる部分もあれば、やっぱりね、うまくいってない部分もあったりして、ちょっとね、不安定な印象になってしまっていますね。作者の一般通貨さんは、この構造的な意識が全くできていないとは言いませんが、大部分がね、欠落してしまっているので、その点でね、絵がなかなかうまくなれずに、なんか自分の絵気に入らないなっていう印象につながっている可能性が大きいと思いました。ただね、さっき僕、作者さんの長所と欠点、これね、密接に関係しているようなことを言いましたよね。これまさに作者さんの長所と欠点、ここにあってですね、全く構造を無視して描いているからこそ、印象だけでキャラクターの動きや表情をうまく捉えられているっていう一面もあるんですよ。実際構造はどうなっているのか考えてないんだけど、なんとなくパッと見の印象がこうなってるから、だから、構造は無視してそう書いてみた。そしたら、それっぽくなっちゃった。みたいな、そういうことができている側面もあるんですね。はい。例えばこちらの絵なんですが、この絵ですね、印象はすごくよくキャラクターの動きや表情を捉えられているんです。結構ね、難しいポーズを難しい角度で描いているにもかかわらずですね。はい。ただですね、構造はもう全く無視して描いているので、よーく見るとですね、なんか途中からぽっきり腕が折れちゃっているように見えていたり、あとはね、髪の毛が腕に乗っかっちゃっていて、ちょっとね、トリックアートみたいな空間がよくわからないような変な感じになっちゃっているっていう、これね、作者さんが意図しない形に見えちゃっている可能性があると思います。はい。そこで一旦、僕が体の構造を踏まえて、あまり印象が変えないように構造だけ整えた絵がこちらになります。はい。ドン。はい。右側のね、キャラクターはそのままで、左側のキャラクターだけ構造を踏まえながら修正してみました。はい。どうでしょう？さっきと比べると、かなり説得力がある絵になったのがお分かりいただけると思います。はい。どう考えて描いたらこうなるのでしょう？これはね、さっきと全く同じやり方です。はい。描くのがね、特に難しい、肩から先の部分について描き方を説明するとですね、まずはこんな風に肩だけの形状を描きます。次に肩から肘までの形状を描きます。はい。これね、人によっては裸から描いて、で、その上にね、服を描いていく人っていうのもいると思います。その方が描きやすい場合にはそうしてください。ちょっとふざけてですね、骨から描く人もいるんですが、あそこまでやる必要はあんまりないと思いますね。ほとんどネタです。少なくとも服の構造から、あるいはもっと丁寧に構造理解を進めたければ、裸から描くのがおすすめです。はい。そして次、肘から手首まで描きます。このね、袖口をしっかり描いておくと、さらに説得力が増すと思います。で、ここからはさっきと同じく、手のひらと指の向きや太さを把握するために、これね、指の断面書き入れておきます。で、その先に指を書き入れると。こういう順番ですね。もしね、線画、色塗りを丁寧にしたい場合には、この状態で薄く透かして、ここから線画を整えていくと。そういう方法で絵を描いていきます。はい。今ですね、肩から腕までを構造を考えて描くというやり方で説明しましたが、これをね、もう最初の頃はですね、もう全身でやります。奥の腕とか、あとは肩周り、首周り、こんな感じで構造を考えて描いていくと、すごくね、練習になると思います。上達する前には、下達することがある。今お伝えしたのが、僕が一般通貨さんの絵を見たときに、ここを意識すればもっと良くなるな、上手くなるな、と思ったポイントです。おそらくですね、この点を取り入れることができて、自分の絵に今の考え方を反映できたとき、一般通貨さんは、自分の絵に嫌な部分がなくなって、自分でも気に入った絵になったな、自分の絵好きってね、思えるようになると思います。ただですね、一点注意すべきところがあります。おそらく、今お伝えしたことを取り入れ始めて、少なくともね、数ヶ月間ぐらいは、一般通貨さんの絵、これね、下手になると思います。はい。実はですね、絵が上手くなることって、実は上方向だけに伸びていくだけではなくて、一旦ですね、上達の前に下方向に伸びてしまうことがあるんです。はい。そうなんです。上方向に伸びるのが上達だとしたら、下方向に伸びるのは
下達ですね。上達と下達。一旦ね、下手になっちゃうことあるんです。自分ではですね、もしかしたら新しいことにチャレンジしているので、自分自身ではね、あんまりですね、下手になったっていう実感はないかもしれませんが、その時点のね、一般通貨さんの絵を他の人が見たときに、あれなんか一般通貨さんの絵、ちょっと硬くなっちゃったんじゃないって思われる可能性があると思います。もしこの練習法を取り入れる場合には、この下達をちょっと一旦受け入れる必要があると思います。これね、一般通貨さんだけじゃなくて、構造理解の練習をするときには、みんなね、ちょっと通らなきゃいけない道なんですが、この練習をすると、一旦みんなですね、絵が硬くなってしまって、なんかね、ぎこちない感じになる覚悟をしなければいけません。なぜかというと、今まではですね、構造をある程度無視して感覚だけで動きを捉えていたので、パッと見てね、なんとなくそれっぽく描けちゃっていたところがありました。絵ってですね、別に構造を理解していなくても、なんとなくそれっぽく描けたかどうかで、人から見てね、絵が上手いかどうかの印象って決まっている部分が結構あって、実はね、この感覚だけで描いてもね、ある程度、うまいねっていう印象って作れちゃうんです。ただですね、そこからさらに上手くなろうとすると、そのやり方では、頭打ちになってしまうことがあるんですね。うまいんだけどなんか違和感あるんだよな。っていう違和感を自分で意図しながら取り除くことができなかったり、あるいはね、仮に仕事にした時に他人からもっとこういう印象にしてほしいと依頼されて、その依頼に応えられなかったり、構造をね、自分で把握していないがゆえに、正確にね、どこに問題があるのか自分でわからなくて、印象をね、思った通りに操作できなくなっちゃうんです。なので、一般通貨さんをはじめとして、絵にね、同じような悩みを抱えている人は、ここはね、大きな分かれ道です。もしね、これ以上上手くなりたいという場合には、一旦ね、下方向の成長、絵が硬くなってしまうかもしれないという下達を受け入れて、自分の中に構造感という武器を取り入れる必要があると思います。でもね、自分は別にそこまで絵には求めないから、今まで通りの描き方でやってみるわっていうね、そっちの道を選んでも、僕はね、全然いいと思います。作者さんもあくまで趣味としてね、絵を描かれているということでしたので、どっちか自分が楽しめる方向を選んでください。ただね、今回は作者の一般通貨さん、自分の絵に時間がかけられないというお悩みをお持ちでしたので、あえてね、この上達法をお伝えしてみました。おそらくですね、この方法で構造をいちいち考えて描く方法、これね、めちゃくちゃ時間かかるようになると思います。おそらくですね、今の描き方の少なくとも3倍か4倍ぐらい時間がかかるようになるかもしれません。ただね、このやり方を試すことで、今紹介したように一般通貨さんのイラストに説得力をプラスすることができて、さらに作品を良くしていけることは間違いないと思います。もしこの動画を見ていてね、やる気が出た、やってみようと思えたら、ぜひね、構造理解の練習やってみてくださいね。きっとその分、成長を感じられると思います。頑張ってください。応援しています。お知らせです。角川より絵心ゼロから始めるイラストドリル発売です。タイトル通りこの本はもう完全にゼロから1からお絵描きを始めたい。もう今から何もないところから積み上げていきたいんだっていう人に向けた本です。今回はめちゃくちゃ初心者の方から参考にできるようにかなりね、初歩的なところから手取り足取り学べる内容になっております。例えばもう初歩の初歩、姿勢やペンの持ち方の話だったり、デジタルだったら液タブがいいのそれとも板タブがいいのなんていう絵を描く前の準備段階の話から、線画に入る前のラフの描き方、絶対にいい絵にするために大事なラフの進め方、コツの話だったり、綺麗な線画を描くためのコツはもちろんのこと、なかなかうまく線画が描けないという人に向けての具体的な練習方法までかなり詳しくまとめています。さらにもう一歩進んで、顔のバランスの整え方、表情で感情を表現するやり方、男女の違いをどうやって描き分けるなど、キャラの細部の描き込みの話、そしてさらに服のシワを自然に描くコツ、パースを使って迫力を出す方法、効果的な色選びや絵の存在感を出すためのシャドウとシェードの違いの話などなど、疲れた。ごめんなさい。もうね、かなり段階的に、網羅的に、事細かに説明したので、もう全部を全部紹介はできないんですが、改めて、ゼロから学び直したい、ここから始めたいという方にとっては、うってつけの内容になっております。興味が出たよという方はですね、動画下の概要欄の URL より、ぜひぜひチェックしてみてくださいね。